プロジェクトスパークの、パッケージ版、スターターパックを購入すると追加コンテンツをダウンロードできる QR コードがついてきます。この中にはいろいろな素材とともにワールドビルダーパック拡張版というのもダウンロードできます。これは何かというと、無料版よりもさらに広い世界が作れたり、あるいは、ワールドとワールドをつなげることができたりと、より大きなゲームを作ることができます。で、その中の機能の一つとして、太陽の位置、あるいは空を自由にプログラムで変更することができる。そういう機能がついています。つまりそれどういうことか具体的に言うと、普通はここのワールドプロパティで空を変更したり、あるいは太陽の位置や明るさを、設定して、無料版の場合はここで決めた固定値が使われるんですけれども、このワールドビルダーパック拡張版を使うと、プログラムで自由にゲーム中に変更することができます。じゃあどうやって変更するのかっていうのは、なかなか難しいので、そういう時は、ブレインオプションのブレインギャラリーを開いて、見てみるといいと思います。この中には他にも主人公であったり敵とかいろんなオブジェクトの動作がサンプルとしてコードが用意されていますので、最初はこれをこのまんま使ってゲームを作ってもいいと思いますし、慣れてきたら、いろいろ値を変えてみたりとか追加したりして、どんどんオリジナルにしていけばいいと思います。ここで用意されているサンプルの昼夜サイクルっていうのは、このオブジェクトをプレイヤーが調べると一定の時間、一気に時間を進めて日の傾きや空を変えるというふうになっています。で、これは日の傾きを基準に空を、変えていくロジックになっています。日の傾きっていうのは数字で表されて、日の出マイナス90から日没90までの値をとって、その中でそれに応じて、日の傾きを変更することができます。で、この中で90から朝が始まってマイナス30になったら昼になる、で、マイナス30から30になったら夕方になって、そこからさらに90になったら夜になると。で、夜の間は月が太陽の代わりになるので、月がマイナス90で昇ってから90で沈むなら朝を迎えると。そういうふうになっています。で、これをリアルタイムで変更させるのが、このコードで、カウントダウンタイマーで、1フレームごとにずっとループさせながら日の傾きを 0.3 ずつ上げていくというふうになっています。1フレームごとに 0.3 ずつ進むのはちょっと結構早く進むロジックになっています。で、ちょっとマイナス30っていうサンプルだと朝と夕方が長いので、それぞれマイナス60と60になった時点で、朝夕方に変えるようにしています。まあ今は昼間なんですけれども、どんどん太陽が傾いていって、で、そのうちに夕方になって、やがて夜になってお月様が出てきて、で、お月様が昇っていって沈んでいくと、はい、朝になると。こういうふうな使い方ができます。実際のゲームではさっきのループの中の 0.3 っていうのを減らしていけばいいと思います。